やマジで素敵な山梨最高だわ。最高だね。出発したいと思います。これは友達のフォードのエコのラインでいやじゃあお願いします。取れてない。あ、ほんと。バカじゃん。到着しました。あ、ガタガタのサイトがすごい、ジャングルクルーズじゃなくてなんだっけ、インディン・ジョーンズだ。引かれる俺。引かれる？引かれる感じ。生ビールあります。500円。生ビール飲めるよ。ね。いやースタックしましたね。スタッもうキャンプ場の人みんな手伝ってくれて感謝しかないよな。フ7-1キャンプ場神です。最高です。太陽が
重機まで持ってきて引っ張ってもらったからね。半端ないっす。頭上がんねえっす。源泉かけ流し温泉にやってまいりました。500円。かわいいね。乾杯。みんな乾杯で動画撮りたくて届かないね。本日のメインディッシュはこいつです。霜降り牛、値段はちょっとですけど、こいつを焼き上げしていきたいと思います。パフマルジュニアで。なんだこれ。美味しそう。来るよ。食いしん坊パイセンやん。笑ってる。笑ってる笑ってる。そろそろ発作起こすよ。お、食うな。発作起こしちゃ食うな。う。どう？米うまい？炊きたてって感じ？グレグレだよ、僕が。うまい。玉ねぎチリや。玉チリ。リンゴ飯。玉チリです。これは完全にできました。ガーフィールドになってる。ですか、杉山夫婦。本当にね、エビが偽物以外はすごい。エビ本物に買ってこようね、次ね。やっぱ偽物だよね。だって200いくらだったもんね。辛うま。エビどれ？これ？どう？どう？うまい。
出せり尽くせりって感じだわ。うまっ。うまみ餃子にしな。燃えたらごめんね。これで俺つけられるかな、つけられたことないんだよね俺これで。マジおいしそう。もうあれやっといた方がいいよ。卵。すき焼きフォー最高です気持ちよさそうだな。こんなにみんなに撮られてるとは知らずに。このキャンプ場最高だね。最高です。オーナーの管理人の人たちもめっちゃいい人だしね。どこが温泉いいとかめちゃめちゃ教えてくれてね。車スタックしてねそれも手伝ってくれて、でも周りの人たちもみんないい人だしね。最高のキャンプ場ですよ。7インチキャンプ場本当に山梨っていう人しかいないなね。って思います。人も景色もさ、山梨は毎回当たりだよね。ほんといいとこだよ。だってスタックした時さ、職人さん3人ぐらい近くでユンボ持ってる人たち来てさ引っ張ってくれてね。かっこよかったよね。しかもかっこいいおじさんしかいなくない？山梨ってね。いいよね。今っていうよりおじじゃないけど、イケイケな人たち。イケイケお兄さんたちが。とりあえずワンデイお休みして明日に備えたいと思います。おやすみ。おやすみなさい。おやすみなさい。下にいる。本当完成。